てめえには分からねえだろうよ。馬鹿げた夢を見て、それだけをひたすら追いかけてここまでやってきた。今はまだ坂道を登ってる途中なんだ。何があってもてめえの信念だけは曲げねえ。どんな時でも絶対に後退はしねえ。覚えておけ、それが新選組だ。お預かり浪士退治